ドバネズミみたいに美しくなりたい。写真には写らない美しさがあるから。き
ぎてない。誰もがみんな幸せになれる道があるなら見してくれ。こちらから言いますよ。スッとスッとピッとあってだけど。ああ、すいません。おらす。かっこ映んねえようにちょっと、ね、うまいことやりますんで。すいません。ありがとうございます。これはうまい。これはうまい。ゆっくりやりますか。はい、はい、ちょっとお宅訪問しておきましょう。横に広げた形なんです。トランスフォームしてですね、ちょっと。なるほど、これは広い。そして完璧なる、夕立対策と完璧ではないでしょうか。まあ、2日余裕で行けるお住まいになったんではないでしょうか。素晴らしい。俺も一応雨降り用に DD 用意しておきましたね。絵はいいな。赤松に入るな。ちょっとこれだった。ああ、可愛いの来ました。可愛いの来ましたよ。あれなんだあれ。可愛いの来ましたよ。キャプテンスタック。ああ、見たその動画見た俺。あるのがそこでは全部ミラオイラっておきましょう。いただきます。こんなんやばいでしょこれ。なんかね、何人かに食べさせたらこれ温めた方が美味しいよとか、ああそうなの。いつもあれで食ってるから、そうなんかね、レバーの癖がたまらない。いやー、これは温めない方が美味しいんじゃないでしょうか。私そういろんなねあれがあるんですよ。うっす。いつだって今を走り抜けたいくつもの日々。
溢れる想いその愛しさにより強く守ってやるために急ぎすぎた青春の無くなる日々よ抑えきれずひたすら叫んだ季節よいつだって今を走り抜けたいくつもの日々昨日の自分より少しだけはマシになってやれありがとうございました。また汚ねてたんですけどまたやりましょう。はい、お願いします。はい。これはいいとこ来ましたと。雨降る前に撤収で。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。